こんにちは。花より馬シリーズをご覧の皆様、私たちは時に応じてこの年齢でこの実力、これでいいんだろうかと感じることがあります。その一つの例として、今日ね、花より馬さんがプールに行ったと、久しぶりに。そして30前後のこの体をね、晒している時に、いや、他のスイマーはもう結構ね、バリバリ泳ぐ方もいて、すごいなと。自分はまだこんな格好だけども、まあ許容範囲だろうという形でお話しされてましたね。非常に謙虚だったんじゃないかなと思います。仮にですね、花より馬さんが言うには、もっともっとね、体がブクブクになっちゃって、それでプールに行ったら、周りから見る目が痛くってね、人の目が気になっちゃって痛々しくって、もしかしたら脱げなかったかもしれないとかね、プールに行けなかったかもしれないみたいなこと言われてましたけども、これね、よくわかりますね、この気持ちね。私もそうなんですけども、そのジムに行った時にね、ジムに行ってたんですけども、プールがあるわけなんですよ。で、プールに入るのが妙に恥ずかしくってね、あのブクブクな体でお前ジム来てんのかよみたいな感じになっちゃうわけなんですよね。それで自分が客観的に自分のこと見て恥ずかしいやつ認定してるわけなんですよ。いや、でもね、やっぱりこう、最初から肉体ができていたらジムなんて来ないわけですから、なんと言いますかね、いわゆるデブデブの醜い体でジムに来るのは大歓迎のはずなんですよ。でも不思議ですよね。ジムっていうのはどちらかというと、トレーナーさんの引き締まった体とか、もうダイエットとか筋トレに成功した、もしくは成功しつつある、そういった先輩メンバーのね、姿を目で追ってしまうんですよね。人っていうのはとかく美しいものを見て、ああなりたいなっていう気持ちが湧き起こるものだと思いますけども、逆にですね、自分よりもできてない人を見て安心するような、そんなね、気持ちもあるのかなと思うんですね。そこでですね、私が思うんですけども、やっぱり高慢になってはいけないだなと思うのと同時に、その筋トレじゃなくてね、筋トレだけではなくて、ビジネスも生活も恋愛も同じようなものだなというふうに思うんですよ。一つビジネスを例にとってみますと、私は40歳なわけですよ。48歳なわけなんですけども、じゃあ同じビジネスのフィールドで48歳を並べた時に、私はたまたまですけども、お金の作り方に関しては、平均以上のところにいると思うんですよね。でも、ちょっと前までですよ。私が40歳になる、39歳までか。30代の頃っていうのは、どの30代を並べても、私の方が到底ですね、追いつくはずもない、底辺の底辺にいたと思うんですよ。なんせ私は、働けば働くほど、マイナスになってたわけですからね。そう考えると、例えば手取り15万のサラリーマンさんの方が、私から見ると、羨ましくって、手取り15万のサラリーマンさんから私を見ると、しょうもない人だったわけなんですよ。そういう意味では、裸でですね、ジムのプールに行くよりも、おそらく恥ずかしかったんだろうなと思うんですよ。で、恥ずかしいからこそ、見栄を張って、毎日キャバクラに行ったりとかね、いわゆるお酒を飲んだり、お金を使ったり、豪遊してたわけなんですよね。豪遊ってほどではないかもしれませんけども、とにかく稼ぐことで追いつかないから、使う方でね、誰も追いつけないようにやっとろうかなって感じですよね。それが間違いの始まりだったわけなんですけども、その間違いも振り切れるとね、このままじゃやべえぞみたいなところに来るわけですよ。いわゆるジムで言うと、もうね、デブデブのウエスト150センチぐらいのこのお腹をね、抱えて歩くような、そんな私だったりとか、この肉体もね、全然こう筋肉がなくて、デブってる割には腕が細いみたいな。で、面構えもこんな感じでね、歩いてたのかもしれないですね。だから、そこまで行かなくてよかったなというふうに思ってますね。私もビジネス的には、資金的には、もしかしたら40歳に入った時に手遅れだったかもしれないんですよ。でもそこから逆転の一手を取ることができたのは、やっぱり幸いだったかなと思います。おそらくですけども、今、花より馬さんは半年かけてね、10キロ痩せるみたいなプログラムを組んでますけども、私も3年で1億稼ぐみたいなのは、多分それに近いものがあったんじゃないかなと思うんですよ。今までの人生で経験したこともなかったようなビジネスへの集中、そしてそれは自分の人生だけではなくてね、周りのどんな人を見てもそこまでのことをやってなくた人はいないなっていうふうな自覚もありました。そして私の知る限りですけども、40歳から3年で1億3800万稼いだ私がいる中で、あれからそのぐらい稼いだ人っていうのはいたかなと思うと、私の周りには現れてないですね。特に速稼塾という塾の中では、私のこの売り上げを抜く人はまだ出てないかと思います。
まあ、塾長としてはいつも先頭をね走っていたいって気持ちもありますんでね、まあ、それでいいかなと思いますけども、でも逆にですよ、稼いでる自分が稼がせることで自分よりも稼ぐ人間を作りたいなっていうところもあるんですよ。まあなかなかうまくいかないですけどね。スポーツジムのトレーナーさんってのは自分の体よりもものすごくね優れた肉体を作ることにも長けてると思いますけども、今後の課題はそれかな。どうやって他者を自分よりも稼がしていくか、ここにターゲットを絞っていこうかなっていう気持ちもありますけども、私の優先度は自分の隠居暮らしがやっぱり一番上かな、ということでね、花井龍馬さん、肉体改造の途中でございますけども、ビジネスの目標、肉体改造の目標、恋愛の目標、様々あると思いますけども、もしね、思いつくものがありましたら、この3つの目標、まあ1つ目、肉体の目標はもう今ね、取り組み中なんで聞いてますけども、ビジネス的な目標ですよね、特に30代で実現したいこと、そして、まあ、恋愛ですけども、こちらの方も30代でやってみたいこと、まあ、必ずしも結婚とかではなくてもいいと思うんですよ。例えば、まあ、最高の彼女を見つけるとかね、うん、人生最大の出会いを探すために何々するみたいなのでもいいと思いますけども、いかがでしょうか。この辺を次の質問にさせていただきたいと思います。未来に対しての花井龍馬さんの、まあ、展望ですよね。こちらの方、もしございましたらよろしくお願いします。ではいってらっしゃい。